っしゃいませ。ありがとうございました。すみません。すみませんでした。いえいえ、いらっしゃいませ。ありがとうございました。ひと仕事すっか。私の番ですね。見てろよ。
しょ。痛い目に遭ってやるぞ。せーしてみろ。任務完了。ございました。私の番です。頼むな。出ますかね。外さないよ。やんのか。どうしようかな。私が相手だ。おいおい。よし、行くぞ。やってやるぞ。放っておきな。快就让你。明天见。さて。
逃げるなら今のうちだ。来いよ。頑張ります。してみろ。私が相手だ。俺の番だな。かかってこい。私に勝てますかね。かかってきなさい。やんのか。見せてやるよ。やだな。はい、じゃあいっちゃおう。見なかった。やってやるぞ。俺の番ね。痛い目に合わせますよ。見てろよ。くらい。およっしゃ。私の番ですね。どうしようかな。かかってきなさい。ほら来いよ。ほら来いよ。やってやるぞ。よし行くぞ。さて。いらっしゃいませ。ありがとうございました。何見てやがる。かかってきたまえ。私の番で。してみろ。舐めると痛いんだ。
痛い目に合わせます。なめんなよ。まずい。ビビってんの？頑張ります。奥の手。かかってきなさい。頑張って。よそ見すんなよ。ありがとうございます。俺の番だな。おい来た。よそ見すんなよ。早く。よろしくないな。行くぞ。どうしようかな。よし、行くぞ。大丈夫か。マオさん、何もお店の近くで待ち合わせなくても。お、お仕事お疲れ様。だって少しでも早く会いたいんだもの。マオさん、あ、この前はすいませんでした。チャーハン失敗しちゃって。もういいのよ。あれはあれで美味しかったわよ。スイーツみたいで斬新な味だったわ。じゃあ映画に行きましょうか。 あれチケットがない。落としたかな。すいません。いいのよ、窓口で買いましょう。こんなに素敵なものくれたんだから私がおごるわ。あ、それつけてくれてるんですね。ありがとうございます。もう40のおばさんにこんな可愛い指輪、本当に似合ってる？世界で一番似合ってますよ。本当はもっと高いのを渡したかったんですけど。その気持ちだけで十分よ。でも本当にいいの？私みたいなおばさんに。真央さんはおばさんじゃないです。俺本気で結婚したいと思ってますから。ゆうたくん、ありがとう。あ、
あんた確かさっきのやつの父親だよな。ユータが結婚、そんなバカな。おい、しっかりしろって。すまねえ、迷惑かけちまったな。俺は田中徳郎、ここで中華料理屋やってんだ。春日一番だ、気にすんな。あんなところで倒れられたら見過ごせねえよ。ユータのやつ、半人前のくせに女にうつつを抜かしよって。まああの年なら恋の一つや二つするさ。応援してやれやいいじゃねえか。ダメだ、あいつはもっと料理の腕を上げてうちの店の後継ぎになってもらわにはならねえんだ。それなのに恋愛だのなんだのにかまけてる暇なんてないんだよ。それに相手も40って、親子ほど離れた相手じゃねえか。恋に年の差なんて関係ねえだろう。いやー、あいつには俺と同じような思いをしてほしくねえんだ。どういうことだ。実は俺の嫁さんもだいぶ年上でな、あいつがまだ小さい頃に先立たれちまってよ。置いてかれるってのは本当につれえんだ。あいつにはそんな思いさせたくねえんだよ。気持ちはわからないでもねえけどよ、人間いつ死ぬかわからねえんだぜ。本気で愛し合って幸せならそれでいいじゃねえか。だけどよ、あの常連さんバツイチだって言うし、人生経験がユータとは全然違うだろう。ユータみたいな半人前が釣り合うはずはねえ。もしかしたら遊ばれてるのかもしれねえ。考えすぎだと思うけどな。中塚さん、こんなこと頼むのも悪いんだけどよ、あいつに詳しい事情を聞いちゃくれねえか。え、俺が？俺、あんたの息子と面識もないんだぜ。俺が直接聞いても答えてくれねえだろうし、俺自身も冷静に話せそうにねえんだよ。それにこんな恥ずかしい相談できるやつもいねえし、礼はするからよな。しょうがねえな。確かに俺もちょっと気になる内容ではあるしな。すまねえな、今度あいつが店に立ってる時にでも話をしてくれねえか。分かったよ、近くに寄った時に話を聞いてみるよ。俺の番だな。始めかけますかね。
やんのか。痛い目に見せてやるよ。ほら来いよ。舐めると痛い目に見せる。私が相手だ。こうだよ。来い来た。やってやるぞ。私の番ですね。セーリア！なるほど、勝ったな。一つ上の男。なあ。はい。ん？はい。ほう。No. Oh. No. お、ありがとうございます。
はい。ありがとうございます。待った。待て。おう。すみませんでした。はい。ええ。
待て！何から何までありがとうな、春日さん。気にするなって。いや、あんたには世話になりっぱなしだ。これはせめてもの礼だ。受け取ってくれ。あいつ、一丁前に物事考えるようになってたんだな。まだまだ子供だと思ってたのによ。さっさと一人前になって親離れしてほしいと思ってたが、離れられなかったのは俺の方なのかもしれねえな。ただいま。春日さん、どうも。おう、おかえり。なんだよ父さん、またお説教。ユタ、チャーハン作ってくれねえか。ちょっと小腹が空いちまってよ。え、自分で作れば。作ってくれよユタ、俺の分も一緒にな。え、はい。お待たせしました、チャーハン2つ。お、なかなかうまそうじゃねえか。どうだかな。いただきます。うん、結構いけるぜこれ。砂糖と塩間違えるやつの料理とは思えねえよ。ちょっと成長したんじゃねえかユータ。ありがとうございます。なあ、どうだ、おやじさん。確かに上達はしているが、まだまだだな。じいちゃん、このチャーハン、ずいぶんとしょっぱいじゃねえか。父さん？素直じゃねえな。
私の番です、ね。ほら来いよ。痛い目に合わせますよ。やってやるぞ。来てみろ。俺の番だな。私が相手です。やったんだ。なめんなよ。君ザクじゃねえ。とっておき。出ますかね。誰だっけ。さて、してみろ。頑張ります。私の場面だよ。してみろ。俺の番だな。さて。いらっしゃいませ。ありがとうございました。かすり傷はある程度です。君は先輩がいないと何もできないよね。第一、ガイドが道を間違えるってどういうこと。すみません、すみません。ん？何やってんだ。緊張しやすいんだかなんだか知らないけど、次お客さんを困らせたらクビだよ、クビ。次が最後のチャンスだからね。ツアーまでよく復習しておけよ。はあ、お父さんとお母さんが見てる前でクビになったらもう人生おしまいだよ。なあ、思い詰めてるみてえだけど大丈夫か。え、随分とでかい声で怒られてたからちょっと気になっちまったな。
ああ、私が上司に叱られていたのを見ていたんですね。お恥ずかしい限りです。確かガイドとか言ってたな。はい、中華街観光っていうツアーガイドの会社です。私最近上京してガイドになったんですけど、上がり症でいつも失敗してしまうんです。他の新人の子はみんな緊張しないでうまくやれてるのに、私だけすっごく出来が悪くて。いつも先輩がサポートしてくれてたんですけど、今日は病気で来られなくて。一人でガイドしたら、それはもう大惨事でした。それでさっき怒鳴られてたんだな。はい、次失敗したらクビになるかもしれません。そいつは大変だな。大変なのはそれだけじゃありません。実は次の回に私の両親が参加するんです。私の晴れ姿が見たいって飛行機で飛んできて。親にカッコ悪いとこ見せたくねえし、そいつはプレッシャーだな。だから失敗はしたくないんですが、次の案内までもう時間がなくて。先輩のサポートなしじゃ絶対に失敗しちゃう。どうしよう。そいつは困ったな。どうにかなんねえもんかな。お兄さん、いきなりすみません。折り入って頼み事があります。なんだ？次の中華街ツアーの私のサポート役として参加していただけませんか？え？俺がか？無理は承知で、お願いできないでしょうか？助けてくれる人が一人いるだけで心強いんです。助けるって言っても、俺だって別に中華街に詳しいわけじゃねえし。私がツアーで回る場所をあらかじめ説明します。なので私が緊張で言葉に詰まった時だけ助け舟を出していただきたいんです。もうお兄さんしか頼れないんです。どうかお願いできないでしょうか？もちろんお礼もします。仕方ねえな、付き合ってやるよ。お兄さん、初めてお会いしたのに親切にしていただいて本当にありがとうございます。私石田あやみって言います。あやみか、よろしくな。俺は春日だ。春日さんですね。よろしくお願いします。早速ですがツアーで回る場所の解説をしますね。写真を見せながらガイドを再現するので、何か疑問があったら聞いてください。おう、分かったぜ。ではよろしくお願いします。はじめに、これが中華街の入り口となる場所です。この立派な門は廃坊と呼ばれる中国の伝統的な建築様式の門なんですよ。廃坊か、初めて聞いたな。この廃坊には赤い竜が守護神として宿っていると言われています。門から中華街が平和であるよう見張っていてくれているんだそうです。赤い竜か、中華街のイメージにぴったりだな。中華街って赤のイメージがありますよね。では次は露店の並ぶ通りをご説明します。ここは中華街の中でも名店が軒を連ねる通りでございます。私たちがツアーで行くのは青い看板が目印の肉まん屋さんです。そのお店の名物はウルトラ爆盛りスーパー肉まんです。すごい名前だな。なんとその肉まん、とっても大きくてサッカーボールと同じくらいのサイズなんだそうです。ぜひ春日さんも食べてみてください。それでは次に行きます。ついに最後のスポットです。こちらは中華街の食を司る神様と言われているサンラートンの像です。サンラートン？サンラータンの中に入っている豚だからサンラートンなんだそうです。豚はトンとも読みますから。へえ、なんていうかユニークだな。このとっても可愛いサンラートンにはありがたい言い伝えがあるんです。なんとサンラートンの右耳を4回撫でて中華街を出ると、中華街を出た後も
美食に巡り合えるそうなんですよ。右耳を4回覚えづらいな。右耳だけちょっと塗装が剥げてるので、それが目印ですかね。よし、これで一通りの説明は終了です。なかなか難しいな。けど、あやみはスラスラ俺に解説できてたじゃねえか。でも本番になると失敗したらどうしようって頭が真っ白になっちゃうんです。でも両親にはしっかりした姿を見せたいので頑張ります。私は準備がありますので、中華街通りの太陽門の前で待ってますね。わかった、じゃあまたな。私の番です。よ、セーラー、私も勝てますかね。どうだ、頑張ります。なめんなよ。かかってきなさい。私の番ですね。なめんなよ。さあ、来なさい。くらえ、やってやるぞ。してみろ。本気出せよ。かかってきなさい。おわおわ、こっちですよ。俺の番だな。とっておきだ。何言ってんのか。来いよ。逃げるなら今のうち。じゃあ行こう。さあ来なさい。僕は分かりませんよ。来ます。俺の番ね。上がってきなさい。私も勝てますかね。もっと来いよ。
どうしようかな。私の番です。頑張ります。なめんなよ。やっと分かったな。歩いたな。最近ちょっと痩せようかと思ってたからちょうどいいぜ。あんたダイエットするのか。なんでまた急に。いや、実はベルトの穴が一個大きくなっちまってな。このままじゃメタボコースだし、腹から引き締めていこうかと。それでしたら私がお手伝いいたしますよ。お？ダイエットメニューでも考えてくれるのか。ええ、まず炭水化物を断ちます。それだけでかなり変わりますよ。おにぎりやパン、麺類などは食べられなくなりますがね。それで痩せるなら簡単だぜ。とか言ってこっそりパンとか食いそうだな。そこで私の出番です。コミジュルの監視システムを使い、足立さんが食べようとしたら、したらボウガンが飛んでいくように手配いたします。お、命がけのダイエットだな。頑張れよ足立さん。痩せるというよりやつれそうなんだが。コミジュルの無駄遣いだな。私の番ですね。やってやるぞ。また強くなっちまったか。私の番です。
へえ。はい。ありがとうございます。おう。